不幸な独身になってしまう人の危険すぎる思考。独身には2種類の人が存在します。幸せな独身と不幸せな独身。この2人には大きな違いがあり、不幸になる人には不幸になる思考癖があるので、知ってほしいことはたった3つ。1、常に孤独だと思う。自分に決定権があることを喜びましょう。2、恋愛結婚の価値観を高く見積もりすぎている。仕事や趣味を充実させて自己実現する場を作りましょう。3、家族と仲が悪い。家族に認められないことで好きな人に必要以上に認められようとして空回りしています。そして家族仲が悪いままの人は一生独身のままかもしれません。